さあ、この船の中で、あれは一緒の船に乗ってんだよな、赤マントの男がね。へい、お父さんかな。おい、あ、わあ、やばいね、なんか捕まっとった方がいいよ。大丈夫かな。へい、動けるんだ。ああ、あ、あ、やばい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 、落ちるよ、落ちた、マジか。ん、内股に乗ってんな。めっちゃ滑りそうだけど、雨とかで。もう海渡ってきたぞ。よし、ありがとよ。おお、よいしょ。どこだいここは。あ、さっきの船の、うん、少年が、こんがりが悲しそうな顔してる。あれ海に落ちたよね、さっきのね。なんだろうこれ、内股が6匹で少年がおって、内股は、よいしょよいしょ。なんか雨降っとったら滑りそうですよね、登るときに。ゼルダのブレスオブザワイルドをやりすぎなのか。あ、チャッピーだ。なんだこれ、打ちひしがれてる人がいますね。チャッピーあっち行ったな。んー、どうした、雨漏りしてるから悲しんでるのかな。せっかく家を建てたのに屋根を忘れた、雨漏りがみたいなことかな。お、ここはどこだ。出たー、顔なしのようなやつ。あ、無視された。散々この野郎。あ、いっぱいおる。おっす。え、どうした、あら、え、あ、開いた。君たちドア開けれんの、行こうぜ。おっとっとっと。お、また開いた。あれで消えるんよね、あと1匹だけじゃ。頼むね、内股くん。あ、扉だ。これで消えちゃう、全員。そんな、あかんよな。開けてくれるの？消えるから。あー待って、消えるから。内股、あー、また一人になっちゃった。あ、そっか、チャッピーがいるんだ。開いたな。よし、行こう。お、危ない危ない危ない。よいしょ。またささやきがあるな。これは？
あれ似てる。そして4つのなんだこれは。このささやきは怖いんだよな。はこれだ。これで4つやったんじゃない？あ、マジ1個ずつ。あははしまった。はーってやってない。マジかよそれは聞いてなかったわ。やりに行かんといけん。あら、よいしょ。そうだよね、 X 押しても何もならなかったっけ。おかしいなと思ったったらやっぱ押すんじゃん。よし、頑張れここで落ちたらシャレにならんよ。でここでバターがどうのって言ったのが懐かしいな。さあ、よし、ラストは一番簡単なところを残したので。あったぞ、チャッピーごめんね。オッケー、これで降りたらやばいかな、ここ。よいしょ、いける、いけた。こんがりはいけると思ったよ。どう、4つ揃った。よし、はっ、うん、これはでも俺っぽいよな、こんがりっぽいよ。チャッピー、チャッピーまでもおらんくなるの。あー、後ろ後ろ、あああ消えた。え、これ顔なしになるやつじゃない、白くなったら。あ、割れる割れる、おらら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 ら、うわ、うわ、黒くなった。やばい、顔なしになるぞ。走れん、飛べん、なんだ、走れた、飛べた、なんだなんだ、ここか。ん、これ俺だな、こんがりだな。登ってってみよう。なんだなんだ、一体何が待ち受けているというのだ。黒くなったけど、滑りそうで滑らない。これお父ちゃんかな、王冠かぶっとるね。おったよね、壁画で。よいしょよいしょよいしょ、それオッケー、よーし、着いたぞ。あらら、危ないよ。えい。ああ、取れた。ん？ふんふんふん。あそこもバターが塗ってある。反対側もいけるかな。反対が何もないね。あ、これ登るってことかな。よいしょ、降りるか。水だから大丈夫説。
何、悲しい話？でもそうよね、船で赤マントのおっちゃん落ちたもんな、さっきな。あ、あった、じゃーん。あー、また明るくなって、あ、下が通れますよ。かいいよ、よいしょ、捕まるよ、下に、よいしょ、 OK。それ、よし、ナイス。これはここを通っていくんじゃないの？うん、来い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 。それ。もう。これは？なんだ？黒いのが治った。下は水か。うん、ここか。じゃん、おお、降りていく。降りていく。うん、なんだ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 、もう終盤なのかな、物語が。あ、待て、そういったら見えんよ俺。ちょ、あ、ムービーだった。え、あ、降りてきた。うん、こっちかな、なんか言ってんな、させ、うん、これ逆さまになってる。あー、確かに階段がある。うん？どういうこと？逆さだ。え？よいしょ。あそこ出たらわかんのかな、すべてが。あ、これついに、ついにでしょう、そろそろ。だんだん暖かくなってきた。これ行こう。うわー、実績解除、絶望。お、誰？ん？おじさん、おじさんが赤マントはこんがりだな。うん？ああ、さっきと逆じゃ。で、あ、あ、あ、やばいやばい。うん。ああ。悲しい。
なんだよ。まさかそんなね、こんがりくんはもう死んでたのか。いや、これは、あれはおじいさんかな。怖いなこれ。何これ。ああ、白くなってる。なんだなんだ。ささやきがいっぱいおるよ。ああ、こんがり。お父さんかな。めちゃくちゃ悲しいじゃないですか。もう前に進むことしかできんな。後ろも横も進めません。これ息子の部屋ってこと？ああ、そうだ。あ、チャッピー、うわぁ、そんな、悲しすぎるよ。これは？なんかでも、今まで冒険してきたところがなんとなく、このね、金の玉を動かしたらすごい時間経っとったり、あの灯台とかヨットとか、そんな、こんがり、すまなかったな。こんがり、話すのか。話したよ。ほわわわ、しゅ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 、なーにー。めっちゃ悲しい。なんだよ。いやー、面白いゲームだったけど、いやー、怖い怖いよね。だんだん、最後に進んでくるにつれてちょっと恐怖を覚えとったら、なるほど、だんだんね。うーわー、はっはっは。そういう感じなんですか。
これなんか新エンディングとかないから、何語だこの歌。はあ、よし、これちょっと新エンディングあるとしたらそっちも見んと嫌だなそっちも救いがなかったら嫌だけど、とりあえず一通りは行ったんで、あとちょっと調べてみよう、あるかな新エンディング。結局赤マントのやつは何だったんだ、あの老人、お父さんってことかな。そうか、なんかすげえ身体能力はあるし落ちても死なないとかってそういうことだったんかもしれないですね。もしかしたらもうあの少年こんがりはね、何語だ本当に、英語じゃなさそう。アラボアラボ、そうか、ああいう灯台とかも見よったから、ああいう今回冒険してきたところのね、なんか最終的に灯台に結構登りよったもんね。そうなのか、よし、ちょっと調べてみよう、新エンディングないと嫌だぜ。ちょっとここからは情報解禁しよう。ライムですね。ねえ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 。